どうも SM スヌーピー0928です。今日はこちらの GOT7 のラブトレインを購入してきたので、こちらを開封していきたいと思います。はい、こんな感じですね。はい、通常版を購入しました。はい、帯はこんな感じですね。はい、では早速トレカいきますね。あ、ちょっと反射が大丈夫かな。 CD はこんな感じですね。はい、ではトレカいきます。よいしょ。取れない。はい、なんかめっちゃギリギリのとこにある。じゃあいきます。3、2、1、じゃん。お、やばい。やばい。マークだ。やばい。はい。マーク3ペンです、私。はい。やばいですね、やばいですね。はい。やばい、やばい。使い切ったんだけど、真面目に。やばい。なんだ、これは。これは何なんだ。隠した方がいいのかよくわかんないんですけど、はい。はい、まあいいや。やばいですね。マークさん来ましたね。横の方がいいか。じゃあ、歌詞カードですね。と、ラブトレインと、オーマイガットですかね。はい。こんな感じですね。やばいですね。今回本当に使い切りましたね。はい。はい。では、トレカ結果ですね。よいしょ。はい、マークさんでした。マークさんでした。やばいです。はい。めっちゃかっこいい。めっちゃかっこいいですね。はい。はい。ということで。ピントがすいません。では、これで短いのですが、開封動画をやります。ご視聴いただきありがとうございました。